ニです。今日はユニのソロライド、山口県防府市にある桑の山っていう山を登りに行きます。この山は JR 西日本防府駅から徒歩10分で行ける街中にある山です。標高が107メートルと、そんなに高くない山なので、私でも頑張れば行ける山、斜度はそこそこある。今向かってます。風速がだんだん今からひどくなる、7メートルぐらいになるっていう予測なんですけど、山やったらとりあえず風は避けれるかなと思ってます。車道を通って閑静な道からも行けるんですけど、今日はちょっと風速、横風がひどかったので車道で煽られそうだったので小道で行きます。入り口着いた。こっから登りがスタートしてます。まだここはいっぱい、ここからねぐって上がるんです。ちょっと待って、おかしい、ギアが。ごめんなさい、リトライするよ。ちょっとあんまりシャドウとか見れたら見る。ここは毛利氏っていう武将の築城に候補になった山。今 11% です。最初にこっちから登ったらガクンと上がる感じ。 10%、11% がずーっと続く。今花粉の時期なのでマスクをつけとかんと、最近だんだんひどくなって、でも昼くらいの時外したい息が。今782 100m ぐらい落ち着いたね。ギアを間違えた。めぐみの平坦、寝た、足が休まる。一旦下り、いや 6% やった。桜がここいっぱい咲くから、桜の時期綺麗ですよね。絶対また登りよ。これこうアップダウンやね。ちょっと休むよ。あ、初の下りやん。で今登ってきましたが、まだこれ差し掛かってない中腹かな。これ今から山の入り口に向かう。2時間前までに雨が降ってたので、道がやばそうなら行きません。はい、じゃあ山の入り口に向かっていく。今の下りが 10%。 入り口ね。シャドウに合わせて重心を取る。今7%、8%、9%、10%。ここはちょっとぐんぐん登る、ぐんぐん登るな。ちょっと休もうかな。すぐ甘える。綺麗な
OK。ガードレール見えますか？今から登っていく。見た目にやられるけど、思ったらそうでもないかも。最後だけちょっと激坂区間があって、私でもこの前行けたから行けると思う。ちょっともう息苦しいからマスク外したけど、いろんなものが出だしたらごめんなさい。よし、スタートしました。ここは、ここ最初のカーブがあるところ。下から見るとすごかったけど、内輪もそうでもないな、これ。ちょっとボコってなっとって怖いけど。今3%、2%。ね、ちょっとずつ良くなるんだ。多かったかった。怖いな。斜めに入ったら車体があれよ、はまるやつ。あーちゃんに教えてもらった重心っていうのを、私はなんだか違った捉え方をしていて、両足の傾きを斜度に合わせるイメージ。でハンドルにちょうど体重かけなくて済む場所なのかなっていう風に理解してきた。なんかきつくなってきたな。一人だったら甘える。あ、またあの車輪がはまるやつ。これは今 9% ぐらいだから、蛇行せんかったらいい。ここは車も上がるので、今のグレンチングっていうのがずれてたところがあったから、よく見てやらねえけんね。あ、また溝。90度ね。怖っ。これここから上がりようって言ったところが、ずっと 9%、10% を、から、目覚めません。腰、骨盤から、こうね。今、10から11を、緩まない状態。喋りながら登るってきついな。ずっと 11%。 ゴールは目前よ。目前ないけど休もうかな。いいですよね、休んで。休むよ私は。住んで登れんかったって悔しい気持ちの人もいらっしゃって、私もそういう場所あるけど、特に慣れてない山はどんなシャドウでどんな形状かもわからないと、テクニックがない私からすると大変なことになる。片手が離せれないので、お水を飲みます。またむせた。おいしい。ちょっと息を整えたので出発します。2年間ぐらい漕いで気づいたこと。休みすぎると体がだれるから、逆に疲れたり逆にエルくなったりするから、適度、ほんと水を飲む、ちょっと一息入れるぐらいにしてます。手出しできるかな。
もうカクンっていうのはまずいよね、これね。よし。日差しが。あ、難しいかな。どうしようかな。そっか、下りながら跳ねればいいって言われたから。え、でも下りながら回ってさ、カーブで打ってやるんやろ。じゃあちょっとやるだけやってみようかな。無理かも。あとはちょっと焦げる角のところまで行こうかな。斜めに進むっていうのが無理なんだけど、手が離せ連携、レール持ってんのダメだし。でもここずっと10、11やったからな。やっぱりここか。降りるんじゃなかった。ここか。いけるかな。いや、無理かな。無理やな。あ、いけそう。もうしょうがない。ちょっと踏み出しができないので、本当申し訳ないんですけど、一番の急車道のところ、ここがカーブを越えたら、13、14パーあるんです。両足を乗せて座るっていうやり方をすれば、斜度のあるところの漕ぎ出しはできるらしいんですけど、無理やな。足ついて休憩するのは悔しくないけど、漕ぎ出しができんで歩かんにはいけんっていう区間を漕げなかったっていうのはちょっと悔しいです。いろいろやり方を学んで、10% 以下はだいぶできるようになったんですけど、10% を超える箇所の飛び出しっていうのができない。できません。着きました。山頂。航空自衛隊と陸軍があるので、飛行機が毎日のように飛んでます。こっちは市内が一望できる登山道と公園があるんかな。自転車で行けるんかなって途中まで行ってみたことあるんですけど、無理でした。着きました。ホフェからもすぐ来れて、街中にある山なので、気軽に登りやすく。斜度も、まあ、13かな。ちょっと今日登れてないからわからないんですけど、あるので、そこそこパンチもあって、ちょっと楽しめれる山かなと思います。よろしければ来てみてください。さあ、帰りますよ。心配なのが、やっぱりさすがに、山に登ったら、手はそんなに受けない。でも、来るときめっちゃ怖かった。昔サイクルサロン広重の店長さんに、風が来たらどうしたらいいですかって聞いて、抗わないんだよ、無理にハンドルとか曲げないんだよって教えてもらった。なるべく危ない状況じゃないときには焦らない。機体がすごいブレるっていうことがなくなった気がする。雨上がりけど、そんなにここ汚くないね。水が流れてることもないし、ダウンヒル怖いからだいぶ降りれるようになったんやけど、ちょっと路面が少し影が濡れてるのと苔あって、上がりうる時も若干ちょっと滑りかけた。シャドウがちょっときつい。この辺りはゆっくり降りる。はい、 e バイク買った時にリズクっていうものを
初めて乗ったんですけど、なんかディスクブレーキは下りが怖くない実感しました。なんで怖いんかがわからん。これは目なのかな、水はけを良くするためにあるのかな。使ってみたい大阪にある暗がり峠の動画をよく拝見、楽しみにいつも拝見するんですけど、あそこもあったよね、ああいうなんか斜めのやつ。逆にテンション上がるよね。あ、ここあれ暗がり峠のアリアン見た、アリアンってなる。日坂行ってもあれを見たことない。ドーナツ、ドーナツまだ見たことがないな。よし、ここちょっと降りれるかな。よし、下りって怖いな。あ、この、怖い、今のガクンガクンってやばくない？笑いが出る。あ、またあったよ、ガクンガクンが。アイウェアするの忘れた。アイウェアしよう。山はね、今寒いから虫はいないんですけど、やっぱり何があるかわからんから。ねえ、やっぱ調子乗って登り苦しかったからマスク外しよったけど、ダメね。涙がいっぱい出る。こう結構、車2台通れる。2台は、軽ぐらいか通れるんかな。あんまりぶっ飛ばして帰ると。あ、またあったよ。またあったよ。結構大変かも。急にね、止まるっていうのが。特に1人のと、前に人がおってくれると割と見やすいになるから、結構速度についていけたりするんですけど、一人の時はちょっとよく、なんてやろ、なんかいろいろバグる。行きたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。ちょっと待って、日頃交通で今日一人やから、なんかカメラがずれたり操作方法がよくわからん。よし、下ってきました。今日も最後まで見てくださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。こうなってるのね。そう、多分私が登ってきたのがどこだろう。わからんと思う。どこから回るんやろ。この辺なはず。こっち？え？いや、こっちか。よし。渡れるか？なんか若干間違えてな気がする。え？いや、
間違えたよ、これ。ゴリアけれど。行ってみよう。絶対迷った。これ違うやつや。いや、あっとった。こっちや。ここも絶対桜咲いた綺麗なやつやん。桜のトンネルよ、きっと。おお、やば。綺麗。ね。はい、二度目のエンディング、なんだか二度目のエンディングが恒例となってきておりますが、ヒルクライムの後にゆっくりのんびり近くを散策してみました。では今度こそ終わりです。次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。